はいどうも、森です。今回は田中聡 KV コルトレイクへ期限付き移籍についてやっていきたいと思います。ついに海外挑戦となりました。直近の試合ではメンバー入りしていなかったこともあり、海外移籍は予想をしていましたが、やはりシーズン途中での海外移籍となってしまいました。ということで今回は田中聡選手の移籍先である KV コルトレイクがどんなチームなのか紹介をしていきたいと思います。まずはコルトレイクはベルギーリーグ一部に所属するクラブとなっていますね。ベルギーリーグといえば多くの日本人選手が所属するリーグにもなっていますので、溶け込みやすいのではないでしょうか。またコルトレイクには元 FC 東京の渡辺剛選手も所属しており、レギュラーでセンターバックとして出場をしていますね。ベルギーの一部リーグでは J1 同様に18チームが参加しています。昨シーズンの 2122 シーズンのコルトレイクの順位は13位でした。そして今シーズンの2223シーズンではここまで5試合終えてですが、リーグ順位は13位となっております。例年注意で終えることが多いチームとなっていますね。それではコルトレイクはどんなシステムでどのようなチームなのか、まずシステムの方は基本3-4-3で戦っております。湘南同様の3バックの形ですが、中盤は形が違いますね。チームスタイルとしてはボール非保持のカウンターサッカーとなっています。相手にボールを持たせ攻め上がってきたところでボールを奪い、前線のスピードあるアタッカーでカウンターを仕掛けていくスタイルです。チームの強みとしては今挙げた通り、前線の選手がスピードがありカウンターで得点を奪っていける部分です。弱みとしてはボールを持たれる分奪いに行かなくてはなりませんが、積極的な守備を見せるも単発で危険なプレスが多いところにありますね。続いてコルトレイクのフォーメーションとメンバーを確認していきたいと思います。ご覧の通りになっております。システムは先ほど挙げた通り 3-4-3 です。ゴールキーパーイリッチ選手、3センターバックラドバノビッチ選手、ズソレイユ選手、渡辺選手、2ボランチにケイタ選手、シソコ選手、ウィングバックにダーネ選手、メサトゥ選手、2列目にセレマニ選手、ムバヨ選手、そしてワントップにゲイエ選手という布陣になっております。このチームの昨シーズンの得点王は2列目のセレマニ選手です。昨シーズンはスピードを生かしたプレーで13得点を奪っていますね。チーム全体を見ると20代前半の選手が多く、非常に若いチームとなっています。さあ続いて田中選手がコルトレイクに加入してどうなっていくのか、まずは起用ポジションです。田中選手の起用ポジションはこちら、ドイツボランチです。田中選手が起用されるのはおそらくドイツボランチの一角となるのではないでしょうか。現在このチームのドイツボランチを務めているのはどちらも若いマリノ選手が2名となっています。この同世代とのポジション争いまずは勝たなくてはなりません。続いてコルトレイクでの田中選手に求められる役割です。まず一つ目としては得意のカウンターを多く仕掛けるための中盤でのボール奪取能力です。そして二つ目としては前線の快速フォワードへのキーパスです。やはりチームの得意とするカウンターをより発揮するためには、いかに相手のチャンスを潰せるかが重要になってきます。湘南で培ってきたインターセプト、球際の強さ、相手を一枚剥がし前線へつけるキーパスなど、存分に発揮してもらいたいところですね。そしてコルトレイクでの課題になってくる部分を2つ挙げさせていただきたいと思います。課題というよりかは湘南との違いかもしれません。まず1つ目はドイツボランチでの連携です。今までは湘南ベルマーレでアンカーとしてプレーすることがほとんどでしたが、コルトレイクでは中盤2枚で組む形となります。2枚での攻守のバランスをうまく測っていかなくてはなりませんね。コミュニケーションの問題もあるかもしれませんが、
一日でも早く適応していってほしいところです。そして2つ目としては間延びするラインでの守備対応です。非常に運動量が求められるポジションだと感じました。湘南では全体的にハイラインでコンパクトな守備をしているので中盤で狙いを定めてボールを刈り取りしやすいですが、コルトレイクではディフェンスラインとフォワードがかなり間延びをしていて守備時の中盤のスペースがかなり広いように感じます。そのためボランチの守備範囲は広くなりますし、守備時のポジショニング、カバー範囲はここで試合を重ねて適応していかなくてはなりませんね。求められている部分は湘南で見せてきたプレーを出していくだけなので、全力でやっていってほしいです。チームのスタイルが違う分、どうやって自分の色を出していくのか、早く順応してチームで活躍する田中選手に期待をしていきましょう。早ければ28日日曜日23時からホームでスタンダールリエージュ戦があります。もしかしたらそこでメンバー入りするかもしれませんね。コルトレイクでの初戦楽しみにしています。ということで今回は田中聡選手の KV コルトレイク期限付き移籍についてやっていきました。湘南から世界へ、どこへ行っても田中選手を応援しています。それではご視聴ありがとうございました。この動画が良かったなと思ったらチャンネル登録、高評価してくれると嬉しいです。皆様からのコメントもお待ちしております。また次回の動画を楽しみにしていてください。バイバーイ。